はい、皆さんこんにちは。自動車ジャーナリストの今井裕貴です。今日は前回ですね、内外装と使い勝手編をお届けしてまいりました。こちらトヨタのランドクルーザー GR スポーツ、こちらの一般道試乗をお届けしてまいりたいと思います。今回お借りしたのがディーゼルエンジン、こちらも大人気ということでですね、ぜひね、私自身も走りの方を期待しておりますけれども、皆さんもぜひ最後までご覧いただけたらと思います。それではチャンネル登録、高評価ぜひぜひよろしくお願いします。はい、それではですね、 GR スポーツのランドクルーザー試乗しております。めちゃくちゃ運転しやすいんですよね。これがまずちょっとこう驚きのポイントというか、やはりこう走破性には直接視界も必要だし、その運転のしやすさというのが必要だっていうのをすごく感じます。だから、まあ、見た目で考えるとこのボディサイズですから、もうめちゃめちゃ大きいし山のようだし、うわ怖、運転しにくって一瞬思わせるんですけど、実際乗るとすごく見切りが良いのと、それからステアリングのフィールがめちゃめちゃ軽やかなので、すごくね、あのスイスイ進んでくるくる回るっていう感じなので、実際に運転しているとこの大きさからくるストレスというよりは、大きさがあるからこそ、背高があるからこそ、すごく運転がイージーだなっていうことの方がこうフィールとして入ってくるっていう印象でしょうか。ここ意外なポイントですよね。でも人間って感覚的に大きさには慣れますから、あまりにですね、あの大きすぎるようなボディサイズ、まあ、もう例えばね、エスカレードとかね、いうのは、まあ、本当にもう、まあ、日本の道に向けて作ってる車じゃないので、まあ、トレッドも広ければ、まあ、ボディサイズ自体その全長とかもすごく長いので、まあ、走破性というよりはラグジュアリーに振った、まあ、SUV というかね、そういう車ですよね。まあ、そういうコンセプトで作っていないですし、やっぱりランドクルーザーって生きて帰ってくる、来れる車っていうことで、やはり走破性をもう目的としている車ではあるので、意外と街でも生きて帰ってこれるっていう感じの印象を抱いております。はい、そして、まあ、そのドライビングポジションもご覧の通りなんですけれども、結構ね、外から見ると堅牢な感じなので、まあ、死角が多そうだなと思われる方いらっしゃるかもしれません。私今ですね、交差点を、まあ、左に曲がって巻き込み確認をしながら左折しましたけれども、この左折時の周囲の確認とかも実はすごくねしやすくて、 A ピラーが太いからちょっとね心配かなって思われる方いらっしゃると思うんですけれども、ここもねめちゃくちゃ見やすいです。ミラーもすごいどでかいし、全然ストレスがございません。はい、そして、まあ、今回ちょっと試乗ルートの中にですね、ちょっと高速道路を入れてみました。まあ、もちろんランドクルーザーですから、できればね、そりゃあもうオフロード試乗はしたかったんですけれども、そしてメディア向けではね、オフロード試乗会っていうのがあったんですけれども、私そこに参加がかなわなかったので、まあ、一般道での試乗となりますが、まあ、これを買う大体の方がまあこういうシーンで乗られるだろうと信じて、まあ、普通にインプレッションをさせていただきますね。すごい静かです。びっくりしました。やっぱりこれぐらいそのエンジンの搭載位置とそれから車室が分かれていると、やっぱりすごくね、その運転質感として、ディーゼルエンジン、巨大なディーゼルエンジン搭載されてます 3.3 リッターの V6 ツインターボというね、ワオみたいな感じの初見のものが積まれてはいますけれども、そのまあ、実際問題外で、まあ、ボネット開けてエンジンを始動させてみるとこんな感じ。あるんですけれども、こうやって運転席に座ってアクセルペダルを踏み込むと、このねガラガラとかいうちょっとね、ノイジーなディーゼルサウンドがもう全く車室に入ってこないんですよね。そこがもうめちゃめちゃ増湿感につながっております。まあ、実は私のチャンネルではなくて、私トヨタカローラ南海さん提供の FM 大阪のラジオ番組のレギュラーをやらせていただいてるんですけれども、そのトヨタカローラ南海さん、トヨタ南海グループさんの公式 YouTube で、実はですね、ガソリンエンジンモデルのランドクルーザーの試乗を結構たくさんさせていただきました。
でそれを見ていただくとですね、そのガソリンエンジンのフィールがすごくよく分かっていただけるかなって思うんですけれども、やはりですねガソリンエンジンめちゃめちゃ静かです。もっと静か、今申し上げたそのディーゼルフィールとかそういうこと以上にもっとね、その高回転でやっぱりふわってよく回りますし、すごく静かです。ただトルクがやっぱりね、そのディーゼルの方が出るんですね。でこの、まあ、3.3 リッターのディーゼルエンジン、 V6 ディーゼルエンジンの、まあ、ツインターボエンジンの方なんですけれども、なんとトルク700ニュートンメーターあるんですね。でガソリンエンジンの方は650ニュートンメーターと、なので、まあ、トルク特性というかそのパワーとトルクのバランスでいうとこちらの方が初期にグワッと出て、まあ、高回転まで行った時に最大出力が少し、こうガソリンに比べて低いっていう特性があるわけですよ、うん。でまあ、ガソリンの方が、まあ、出だしはこうジェントルで高回転までふわっとよく回るっていうね、そんな感じのイメージだと思っていただけるかなっていうふうに思います。私がその市場の中でガソリンエンジンとディーゼルエンジンをパッと乗り換えた時に、やっぱりねそのガソリンの方がトルクのね数字で言うとこちらの方がやっぱり700ニュートンメーターっていうすごい頼りがいのあるこうパワフルな所言がついてるんですけれども、一番最初の踏み始めのところのこうなんて食いつきというか、そういう意味で言うと意外とガソリンの方が良かったりもして、うん、ちょっとやっぱりね特性が違うというか、まあこの辺のフィールはちょっとこう好みが分かれてくるかなと思います。でもうその最初の食いつきあんまり良くないしな、私ディーゼルよりガソリンの方が好きかもって思って今日ディーゼルに乗り始めましたけれども、ある程度ディーゼルエンジンに乗ってこの感じに慣れてくると、まあ2つともどっちもやっぱりラグジュアリーでものすごい大人っぽいですね。で今ちょっとこう坂道に差し掛かりましたので、ちょっと再加速のような状況になりました。そう今回ですね10速 AT がついてるんですよ。10速ですよ。だからすごい細やかにその回転数をマネジメントしてくれるんですね。なんか坂道とかに入った時にちょっと下のギアにストーンって素早く入ってグンってトルクを出してくれる。でここの踏み遅れみたいなのが全然ないんですよ。でこの踏み遅れのないそのシフトダウンに対してこうエンジン回転数もやっぱりバンって上がるじゃないですか。そういう時のサウンドとかはやっぱりちょっとディーゼルだなっていう感じはしますね、うん。でそういうところがですねガソリンエンジンの場合は本当に何の振動もなくてすごく静かにふわってこうねきめ細やかに吹き上がるので、まあより静粛性を求める人はやはりこうガソリンエンジンを選ばれた方が日々の満足度というか、あとね高速でこう結構クルーズしたいっていう方はですね、やっぱりこうディーゼルっていうのはちょっと中高速あたりにトルクのこう継ぎ目というかトルクのこう上限みたいなのがありますので、まあ、そこもちょっとこう考慮に入れるポイントになってくるかなっていうふうに思います。さあというわけでですね、この、まあ、一般道市場のランドクルーザーのこう質感なんですけれども、いやもう文句ないですよ。なんかどっちがいいのって言われたら、まあ、どっち買うのって言われたら、まあ燃費の面ではやっぱりディーゼルになってくるかな。やっぱりディーゼルね、まだ日本では人気だと思いますから、ディーゼルかなっていう感じはするんですけれども、どっちも本命みたいなねイメージでしょうか。ここかなりねちょっと悩みポイントではありますよね。そうしかもちょっとガソリンエンジンの方がエンジンちょっと 3.5 リッター V6 なので少し大きいんですよね。だからその余剰のトルク分というか、まあここもこうスペックから考えて少しね好みに合わせて買っていただきたいなという感じがします。まあそう運転質感からするともうそうですね、やっぱガソリンの方がよりリッチな感じの印象、そしてこのディーゼルの方が少しカジュアルかなっていう感じの印象ですかね、はい。それからですね今回のこのランドクルーザーに関しては私は GR スポーツを選ばせていただきました。でやっぱり GR スポーツを選ぶ人すごく多いと思うんですけれども、 GR スポーツはルックスがまずめちゃくちゃ可愛い
ボンネットのところのグリルの真ん中にトヨタっていう名前が入って、本当におしゃれだし、ちょっとクラシックな感じがこの箱型ボディに合っていて、クロスカントリーっていう性格にすごくマッチしている、そんなルックスになっているかなと思います。でもちろんね、普通のデザインのものも素敵なんですけれども、まあ、あの先進感をすごく強調されているようなデザインなので、少しクラシック要素があるね、こういうデザインを選ぶとずっとランクルを愛してきた人にも響くような、そんな感じのルックスになっているかなって思います。まあまあそれはさておきですね、この GR スポーツなんですけれども、走りの面でも GR スポーツを選ぶというやっぱりメリットがありまして、走行モードがねすごい多いんですよ。でまず、普通のこうここにダイヤルがあるんですけど、これくるくるやったらねなるんですけれども、スポーツ S、 スポーツ S プラス、そしてカスタムですね、あの好みモードにこう合わせてこうドライブモードが用意されている。まあ通常はエコ、コンフォート、ノーマルなんですけれども、それがスポーツ S、 スポーツプラスという感じで、ちょっとこう選択肢が増えていきます。あとね、そうそうそう、あの普通のランクルの上級グレードにもこれは入っています。上級っていうかもう一つのグレードにもこれ入ってるんですけれども、まあまあスノーグレードには入っていないものもありますので、まあ、やっぱりこの辺がこう選ぶポイントかなっていう感じです。あとですね、この前後のデフロックのオープンクローズが、まあ、もちろんついてるんですけれども、この、まあ、走破性にはですね、やっぱりこうデフを外してこう前後を独立させて走破性を上げるっていうのがセオリーなんですが、今回ですね EKDSS っていうね、その世界初の、まあ、四輪駆動制御システムが搭載されました。でこれはどういうものなのかというとですね、まあ、ランクローナーさんはよくご存知だと思うんですけれども、もともと KDSS っていうものがついてたんですが、それを電気式にすることでさらに進化させ、そして瞬時にその作動させることができるようになったというものなんですが、まあ、どういうことかというとですね、あの前後のスタビをこう瞬時に切り離すんですね。でまあ、普段はそれをこうつなげておくことで、例えば直進安定性とか、まあ、あの安定した走破に貢献させてはいるんですけれども、それをアクロでは切り離すことによって、よりこう走破性をこうフレキシビリティを左右前後のそのフレキシビリティを上げているというものなんです。でそれがまあ電気式になることで本当に瞬時に行えるようになったっていうのが、今回の世界初搭載の技術の肝という感じですね。うん、これ実際オフロードコースで体験してきた方に聞くと、もうねこの EKDSS のおかげでこう実際問題こうアクロを超えていくときに頭の振れがもう全然違うんですって。それぐらいその車両が安定するというか、バネの下ですごく車両をうまくコントロールしてくれるので、めちゃめちゃそのコントロールしやすくなったっていうふうにおっしゃってました。だからやっぱり走破性っていう意味でも、この、まあ、新型になった理由、新型になった恩恵っていうのはあるんですけれども、それがやっぱりねこう電動化技術というか、そのコンピューター制御によってよりこうアクティブに使えるようになったというかね、なんかその走破性の向上に貢献したというのがやっぱ14年ぶりのね刷新というところなのかなっていう感じもしております。でさらにね、その EKDSS って普通にこう高速とか走ってる時にもこう前後離れたりとかするんですって。その結構細かい制御によってこう離れたりとかくっついたりとかしてるんらしいんですよ。でこれもまたこうどこがっていうんじゃなくて、まあ、そういうことをすることによってね、こうより細やかなこうそう制御システムになっているということなんですよね。でも、まあ、そのオフロード試乗会っていうのがあのサナゲアドベンチャーフィールドっていうちょっと愛知県にあるね結構有名なオフロードコースなんですけれども、割と本当にねチャレンジングなコースで、あの興味があったらこう参加した方、あのランクルの動画探してると出てくると思うんですけれども、割とねあのしっかりとしたオフロードコースではあるんですけれども、そこの動画を探してもらいたいんですが、でもそれぐらいの、いやすごいんですよ、すごいんですけど、それぐらいのコースだったらもうねオートで全部走れちゃうって言ってました。普通のモードで、それぐらいやっぱりねその元々の基礎体力が高いというか、まあさすがランクルみたいな感じの、もう本当あのもう全然普通に走れちゃいましたみたいな話だったので、やっぱねそういうところじゃないかな、その世界中で選ばれる理由ってっていうことを思わせますよね。うん、はい、
私がこの車に乗り始めてから、まあ、ご覧の通りさほどめちゃくちゃ飛ばしているわけでもなく、本当に法定速度で高速道路をたらっと走っております。あとは、まあ、一般市街地を少し走行してきましたというこの状況の中で発表します。リタ 8.4 どう思います？この数字、私はなんか意外と伸びたなっていう感じがしました。まあ、前回その別動画でね、あの下にリンク貼っときますけど、別の動画であのランクルのそのガソリンエンジンモデルを乗らせていただいた時に結構びっくりしたのがリッターあたり結構本当4とか5とかおーみたいな数字が出ちゃったんですよね。まあ、それは本当にもう街乗り中心だったし撮影してたしで、まあ、仕方がない。多分皆さんが一般道で乗るんだったらもう少し高い燃費値が出てくると思うんですけれども、それでもディーゼルよりはおそらくそんなに出ないはずなんですよ。ですからやっぱりこうガソリンを選ぶ良さ、ディーゼルを選ぶ良さ、ガソリンを選ぶデメリット、ディーゼルを選ぶデメリットっていうのがそれぞれあるんだなと今思っております。で、まあ、この、まあ、燃費の良さにはですね、もう大幅な軽量化っていうのももちろんあります。まあ、今回プラットフォームから刷新ということで、まあ、お恥ずかしながら14年ぶりの刷新なんですなんてお話をね謙遜されてましたけれども、まあそれでも14年ぶりの刷新となってくるとですよ、まあなかなかね、そのいろんなことがこう大幅にごろっと変わるわけなんですけれども、なんとですねラダーフレームをこうやっぱね、その本格的なクロスカントリーモデルとなってくるとやっぱこうラダーフレームなんだな、やっぱり詰まるところはと思うんですけれども、まずラダーフレームからこう大幅刷新というかね全替えされています。でこのラダーフレームを設計し直し、また、まあ、溶接技術なんかも見直して、あとはね高張力鋼板とかを、まあ、多用することによって、まあ、あの光合成化を図っているということです。まあ、あとですねもう大幅な軽量化を図っているということもありまして、なんとそのフード系なんかルーフとかあのボンネットフードとか、あとドアパネル、全部のドアパネルをアルミ化することによって、なんと今回200キロの大幅減量に成功ね、あのテレビ番組で、ね、あの何百キロ単位のダイエット番組ありますけれども、車で言ってもやっぱり200キロって大きくて、まあ、この車はねすごい重たい車ではありますけれども、それでもその中で200キロも減量してきたということで、まあそらフィール変わるわなという感じですよ。まあこれによって、まあ最近のね、まあ、最近のというか車作りの、まあ、大原則でもありますけれども、まあ、軽量光合成化、これが図られていると、まあ、これが燃費とかハンドリングにも貢献しているっていう感じなんですよね。例えばそのソーダアクチュエーター付きのパワーステになったとか、例えば電子制御のブレーキになったとか、まあ、本当あの細かい刷新というか、まあ、もう本当細部を上げればキリがないんですけれども、まあ、最終的に目指されているのは本当疲れない車、長く乗っていられる車っていうところが、まあ、やっぱこう出口がね、その安全、その冒険っていうところはもちろんのこと、その安全っていうところに着地しているところが、まあ、ランクルがランクルたるゆえんなのかなっていう気もしていて、もうあのいざ乗ってみるとこの優しさ、運転の優しさっていうことがすごく印象に残りました。あとね、そのアクセルフィール、ブレーキフィール、それから今角を曲がってますけれども、こういうところのステアフィールがあのこう大きいね、こういうクロカンモデルってちょっと緩い印象ありません？で、そういうのがねないんですよ。これにも本当にびっくらこきますよ。もう今車線変更しましたけれども、車線変更の時のこのスルンっていう感じとかも、ハンドルの切り遅れとかこう揺り返しのグドンさみたいなところが本当になくて、あのかといってこうシャッキリしていてこうスポーツカーみたいとかいう感じでもなく、こう程よく、その程よくというか、いやもう驚くほど反応がいいね。やっぱりこう緩めに作るっていうことの利点っていうのが、まあちょっと昔の車にはあったんですけれども、それはね、なんかあまりにもこうインフォメーションが繊細にこう車の方に入りすぎちゃうと車の方にダメージがいっちゃうっていうね、その生産技術であったりとか各パーツの精度強度っていうのがあったと思うんですけども、今このラダーフレームしかり、サスペンションしかり、
ここまで反応を良くしてもオフロード性能をそがないっていうところにまで技術レベルが上がっているっていうような結論ね。これ自分の中の、私はそう思います。だからちょっとこう中立の薄いこうステアフィールにしなければいけない理由がもうなくなった。でもっとこうダルに足をこうすごく遅れて動かすような、こうロールに揺り返しがあるような感じの挙動にしなくてもきっちりとオフロード性能を出せるようになったっていうね、技術のこう革新がしっかりとこうパーツごとの裏付けにあった上での今のこのランクルっていう、こう最新の乗り味になっているのかなって思っています。街でも十分に乗れる、乗れてこう、運転にストレスがない車っていうところがまずこの車の魅力ではないでしょうかね。これはもう G クラスとかにも思ったけど、やっぱり最新世代になるとやっぱりこう運転フィールが洗練される、本当現代風にちゃんと解釈されるっていうところがやっぱ私は魅力だと思うし、でさらにそれがそのアシスタンスの充実にもつながってると思うんですよね。やっぱこうセンサーリングをちゃんとできる、メカがいいからセンサリングがちゃんとできる、でクルーズコントロールとかもちゃんと作動させられるっていうところに着地していると思うので、こう、時代とともに車が刷新されていく良さ、それからそのドライバーにとってのメリット、オーナーにとってのメリットっていうのがね、もう絶対に格段にあるんじゃないかなと思っております。はい、というわけで本日はこちらランドクルーザーの GR スポーツディーゼルエンジンの一般道試乗をしてまいりました。いかがだったでしょうか。もう正直このまま乗って帰っちゃいたいって思うぐらいですね。やっぱりこう魅力にあふれた、何とも言えないこう求心力のある車だなっていうふうに思いました。今ね試乗車の方も豊富に揃ってきてるかなと思いますので、皆さんもぜひね、タイミングがあったら試乗してみてください。それからもうオーダーされているという方は、もう納車がかなり大変なことになってますけれども、もう待って損なし悔いなしだと思います。ぜひですねこの動画を見ながら納車の日を夢見ていただきまして、納車されたら私のチャンネルに一報ください。はい、というわけで今日は最後までご覧いただきまして本当にありがとうございました。チャンネル登録、高評価ぜひぜひよろしくお願いします。自動車ジャーナリストの今井ゆうきでした。バイバイ。